どうも IS チャンネルです。茨城県の常陸大宮市にある日本人を守る会会員の宿で、上野から最寄り駅の山形宿まで特急を使って約2時間で行けて、山形宿駅から宿まで宿の送迎車で約15分の奥久慈の山の中の一軒宿の温泉の湯の沢高泉を紹介します。撮影日は2023年12月27日です。場所は水郡線の山形宿駅から 4.2 キロで、歩くと1時間6分かかるので、宿泊の場合予約時に山形宿駅の到着列車の時刻を伝えれば車で迎えに来てくれます。この県道の入り口の看板からは曲がりくねった山道が続きます。山道からの入り口には味のある看板があります。奥久慈の山は寒く、宿の入り口に植えられている熱帯性のバナナの木もこの通りガチで枯れています。坂を登ると駐車場で、駐車場はこんな感じです。駐車場には東屋があり、東屋からの景色はこんな感じで、お隣のゴルフ場のコースがちょっと見えます。建物はこんな感じで、2階部分は一切ない平屋です。坂の途中に料金案内があり、日帰り入浴も可能です。入り口はこんな感じで、木のぬくもりとどこか懐かしい感じが伝わってきます。左側には日本人を守る会の提灯があり、その下には自在鍵に鉄瓶がぶら下がっています。その下には木のベンチと灰皿があり、ベンチの左側には夫婦石湯と書かれた石碑があり、湯の沢高泉の由来が書かれているそうです。石碑の字は読めませんが、湯の沢高泉は天保13年1842年の開湯で180年以上の歴史があり、源泉は先代がお祭りの時に太鼓を運んでいる時に高い櫓から落ちて、何人かの医者に診てもらっても全く治らず、ある日寝ていると神のお告げがあり、お告げ通りの場所を掘って出た水を沸かして入ったところ良くなったという言い伝えがあるそうです。赤い無地ののれんの上には日本人を守る会の会員の証があります。右側には旧字体で書かれた趣のある看板があり、その後ろには大吉の看板と心を込めて営業中の看板があります。中に入ってみましょう。入ってすぐ左側には大きな木の下駄箱があり、宿泊する部屋別に靴を入れることができるようになっています。下駄箱の上には木でできた天狗のお面と、どこで手に入れたのでしょうか、三重県の森本千右衛門商店の日本酒の翁の木の看板が目を引きます。木の看板の右下にはプロが選ぶ日本のホテル旅館100選の木の盾があります。木の看板の右側にはじゃらんネットランキング2022年の泊まってよかった宿大賞の茨城県50室以下部門で2位を受賞した盾が飾られています。木の看板の左側には平成28年の常陸大宮市商工会主催の B 級グルメ選手権で3位を獲得した盾が飾られています。入ってすぐ右側にはだるまストーブがあり、時間帯によって人懐っこい愛くるしいワンちゃんがいます。玄関の正面はこんな感じで、左側には新メニューの案内、真ん中は今月のおすすめメニューの案内、右側は現在は完全予約制の整体の案内です。その横にコンクリート製のフクロウの置物があり、体に湯の沢の文字が彫られています。玄関の右奥に帳場があり、帳場はこんな感じです。帳場の左には写真と色紙が飾られています。帳場の左下にアメニティがあり、
必要な分だけ持っていくようになっています。帳場の右側のレジ下では一押し商品が販売されています。帳場の前に8人がゆったり座れるソファーのあるロビーがあり、ロビーの入り口には天然木のついたてがあり、帳場側に椿の絵手紙風の絵とメッセージが飾られています。ロビー側にはバラの絵手紙風の絵とメッセージが飾られています。ロビーの入り口では服も販売しています。ロビーの玄関側は格子で仕切られ、格子には絵などが飾られています。ソファーの奥にはフリー Wi-Fi の情報と読み物が置かれています。ソファーの前にはテーブルが2つあり、1つには新聞、もう1つには雑誌や観光案内とノートが置かれています。ロビーの右側のガラスケースには昭和40年代前後のおじさんたちには懐かしいおもちゃがガラスケースの中に飾られています。左側は上段はアメリカ人風の人形やボートや車、中段は消防車やパトカーや飛行機、下段はゼロ系新幹線と丸めんこが飾られています。右側は上段は戦車や車、中段はバイクや電車、下段はその他のおもちゃが飾られています。鉄道マニアの方はお気づきかと思いますが、電車の箱に書かれているモハ102系山手線電車とクモハ101系国鉄電車、いずれも形式も車両も間違いで、緩い昭和の時代を感じさせます。棚の上にはいろいろなものが飾られていて、真ん中にはおかみさんと婿名くんが一緒に写っている写真が飾られています。ロビーの横の壁には湯の沢高専が紹介された新聞記事が貼られています。帳場の横には売店があり、入り口には赤いちゃんちゃんこが飾られ、かんざしブローチがついています。帳場側には民芸品風のお土産が並んでいます。真ん中から右側の壁沿いには食料品やアルコールや飲料が並んでいます。左側の上には地酒の久慈の山で一婚しているひょっとことおかめ風の夫婦の人形が飾られています。去年熱々のこんにゃくにつけてハマった手作りのゆず味噌も絶賛販売中です。風呂場にもある秘湯シャンプー、秘湯リンス、秘湯ボディーソープも販売しています。この左側にお手洗いがあります。左に曲がりましょう。左側にはマッサージルームがあります。入り口には水郡線という水郡線沿線を紹介する冊子が置かれています。中はこんな感じでコイン式のマッサージチェアが2台並んでいて、入って右側には日本刀が飾られています。右側には2つの浴室があり、手前はヒノキ風呂で奥は岩風呂で、時間で男女が入れ替わります。浴室の入り口の奥には浴衣と休憩用の椅子があります。撮影許可をいただいていますので、手前のヒノキ風呂に入ってみましょう。入り口を入ってすぐ右にお手洗いがあり、お手洗いの前に洗面台が2台並んでいます。洗面所の隣には湯上がりに冷たい水が飲めるウォータージャグと、左側には紙コップがあります。その下に紙コップを捨てるゴミ箱と空気清浄機があります。脱衣所の真ん中に長い椅子があり、右側には大きな鏡とドライヤーとティッシュ、温風ヒーターがあります。脱衣所の左側はコインロッカーと脱衣かごがあります。コインロッカー利用には100円必要ですが、使用後に戻ってきます。
コインロッカーの横には温泉分析書と温泉の禁忌書、適応書及び入浴場の注意決定書があり、無味無臭で pH7.9、泉温 18.4 度で、泉質は美人の湯と言われる重炭酸ソーダ泉で、神経痛、皮膚病、リウマチ性疾患、総症などの効能があります。正しい入浴法がホームページにありますので、こちらを参考にするとさらに効能アップが期待できます。その右隣には日本人を守る会の人シャンプーシリーズのポスターがあります。その右隣には飲酒しての入浴はお断りしますと書かれた木の札があります。その右隣には当たり前のことが書かれたお客様へのお願いがあります。この説明書きには、ヒノキ風呂が東日本大震災で被災し、ヒノキ風呂の浴槽の半分がヒノキで、半分はタイル張りで復活した新しいヒノキ風呂について書かれています。浴室に入ってみましょう。入ってすぐ左右に洗い場があり、こんな感じです。洗い場には人を熊笹シャンプー、リンス、ボディーソープの3点セットがスタンバイしています。東日本大震災で被災した浴槽で、浴槽の底の左半分がヒノキで、右半分がタイル張りで見事に調和しています。湯口からヒノキ風呂に注がれる温泉の音をしばしお楽しみください。張り替えたての天井は綺麗で高く開放感があり、木のぬくもりが伝わってきます。入り口から入って右奥にはテラスがあり、テラスにはベンチと日本人を守る会の提灯がぶら下がっています。奥の岩風呂に入ってみましょう。入り口を入ってすぐ左にお手洗いがあり、お手洗いの前に洗面台が2台並んでいます。洗面所の隣には湯上がりに冷たい水が飲めるウォータージャグと、左側には紙コップがあります。脱衣所を入って右側にはコインロッカーがあり、コインロッカー利用には100円必要ですが、使用後に戻ってきます。脱衣所はこんな感じで、左側には空気清浄機と大きな鏡とドライヤーとティッシュ、温風ヒーターがあり、真ん中に長い椅子があり、右側には脱衣かごがあります。ロッカーの左側には過去に実施されたウォーキングイベントの写真と、分析試験検査報告書と、平成3年4月オープン当時のパンフレットが飾られています。その左隣には飲酒しての入浴はお断りしますと書かれた木の札があります。その左隣には2022年4月13日に NHK 水戸で放映された「いいお湯見つけました」という番組で放送された時の内容をまとめたものが貼られています。その左隣には当たり前のことが書かれたお客様へのお願いが貼られています。その左隣には温泉分析書があります。その左隣には私みたいな不摂生な中高年にとっては耳の痛い健康10訓が書かれた手ぬぐいが飾られています。浴室に入ってみましょう。入ってすぐ左右に洗い場があり、その奥に岩風呂があります。入り口から岩風呂を見るとこんな感じです。もちろん岩風呂の洗い場にも人を熊笹シャンプー、リンス、ボディーソープの3点セットがスタンバイしています。岩風呂を奥から見るとこんな感じで野趣のある感じが伝わってきます。岩の重なった湯口から岩風呂に注がれる温泉の音をしばしお楽しみください。
張り替えたての天井はきれいで高く開放感があり、木のぬくもりが伝わってきます。浴室の前の廊下を進みましょう。通路左側から始まり、階段を上ると右側には新館廊下絵手紙店と銘打って絵手紙風の絵がずらりと飾られ、左側には年代物の骨董品が飾られています。新館廊下絵手紙店はここで終わり、新館へと続きます。この先に3部屋、新館の部屋があります。今回宿泊したもみじの間を見てみましょう。廊下から部屋に入ってみましょう。部屋に入るといつでも寝れる状態で布団が敷いてあります。部屋の壁側から入り口を見るとこんな感じです。部屋の中から見て入り口の左側には木でできた押し入れがあり、押し入れの下から机と座椅子が引き出せるようになっています。部屋の入り口から部屋の中を見るとこんな感じです。部屋の中から見て入り口の右側には木でできたタンスがあり、タンスの下にはバスタオル、足袋、丹前、歯ブラシとタオルの入った手提げ袋があります。その隣にはテレビがあり、テレビの横にはティッシュと消臭剤と読み物があり、その下には金庫があります。増築されて広くなった奥の広縁はこんな感じです。入り口の左側に木の棚があり、その上に肩たたきと孫の手が一体になったものが置かれています。増築で広くなった分、冷蔵庫と洗面所が広縁に新しく置かれました。冷蔵庫の上にはお品書きがあり、中を開けるとアルコールとソフトドリンクが入っています。増築で広くなった広縁にテーブルが高めのこたつと椅子とソファーが置かれ、ゆったりとしています。テーブルの上には茶器のセットと鍵と茶菓子、お客様へのお願い、日本人を守る会の案内、アンケート、近隣観光地の案内、追加のお食事メニューが置かれています。茶菓子は昭和の子供なら一度は口にしたことがあるはずの炭焼きコーヒー味の寒天で、売店でも売っています。この中で交通弱者でも行けそうなのは徒歩なら陰陽神社でしょうか。陰陽神社の入り口の鳥居はこんな感じで、鳥居からガチで石段を上がっていくと祠があり、さらにその上に展望台があり、展望台からの眺めはこんな感じです。携帯の電波が入らない時に嬉しいフリー Wi-Fi があります。お食事メニューを見てみましょう。つい頼みたくなるメニューがずらりと並んでいます。ちょっとしたおつまみやデザートメニューもあります。おすすめおつまみメニューもあり、美味しそうで寝頃感があります。飲み物メニューもあり、秘湯ビールや地酒の久慈の山、イワナの骨酒などもあります。
こちらが秘湯ビールです。ブナ天然酵母使用で秋田の山奥深くで製造しているかと思いきや、意外にも田沢湖線の神代駅から2キロくらいの平地で製造しています。夜食までのひとときに風呂から上がると条件反射でつい線を抜いちゃいました。玄関の左側の松の間の食事処を見てみましょう。入ってすぐ右側にはカウンターがあります。入って正面の部屋はテーブル席が中心でこんな感じです。奥の窓側は増築されテーブル席でこんな感じです。テーブルには食器がセットされています。入って左側はお座敷で入り口にはテーブルのいろりがあり、お座敷はこんな感じです。夜になり玄関も秘湯の宿の雰囲気を醸し出しています。夜食の献立はこんな感じです。着座する前にすでに料理が並んでいて、お盆の上には小鉢、煮物、香の物と刺身醤油が乗っていて、左側には鍋物、右側には八寸が並んでいます。お盆の上の料理を見てみましょう。煮物の風呂吹き大根です。ゼンマイ、こんにゃく、切り干し大根の田舎煮です。香の物です。着座するとすぐにお造りが運ばれてきて華やかになります。お造りは山の中ですが、茨城県は海あり県なので鮮度がいいです。ヤシオマスです。カンパチです。タコです。マグロです。八寸の地元産刺身こんにゃくは柚子味噌でいただきます。酢味噌和えです。クラゲとキノコの和え物です。ふの田楽、サバの塩焼き、八幡巻きです。鍋物は芋鍋で味噌味で、大きな里芋と豚バラ肉、人参、長ネギ、ごぼう、しめじ、舞茸と豆腐が入っています。キリンか札幌がないので秘湯ビールでスタートです。しばらくして焼き物の鮎の塩焼きが運ばれてきます。次に中皿のエゴマ味噌のかかったきび餅が運ばれてきます。次に揚げ物のエビフライとワカサギ、銀杏、ししとうの天ぷらが運ばれてきます。水菓子のりんごです。煮込んだ芋鍋で寒い季節にはたまりません。追加料金でミニそばをいただけます。最後にそば湯をいただきごちそうさまでした。朝食はおかずがカゴの中に入っていて、ミニサラダ、漬物、卵焼きと一緒にお盆に乗っています。納豆です。マカロニサラダです。
切り干し大根の煮物です。きんぴらごぼうです。焼いた鮭と生姜の佃煮と金山寺味噌です。そしてご飯は自家栽培のコシヒカリを小田掛けの天日干しにした一品で、地元の大豆を使ったこだわりの手作り味噌の味噌汁とともにおかわり自由です。テーブルには自家製の梅干しが壺の中に入って置かれています。完食しました。ごちそうさまでした。チェックアウト後のおすすめプランは、山形宿駅を10時11分発の郡山行きの列車に乗って日立大子まで行き、大子カフェという古民家カフェでりんご屋さんのりんごゴロゴロアップルパイを食べると奥久慈を満喫できます。ご視聴いただきありがとうございました。よろしければチャンネル登録をお願いします。